まぶたの上に溜まってくる脂肪が溜まりにくくなりますので、まあ、今回の動画を見てね、しっかり練習して、ぜひ使えるようになってください。小川慎弘です。今回の動画はですね、カビトレ、まぶたの脂肪をこの世から消し去る方法をあなたにお伝えしていきます。まずですね、こうまぶたの上が脂肪溜まりやすい原因って皆さんご存知ですか？これってまぶたを上げる眼瞼挙筋っていうね、ほんとちっちゃい薄い筋肉あるんですけども、これがねうまいこと使えてないんですね。使えないから筋肉サボって、そこにね脂肪が蓄積して、で下がってくる。なので年々目がちっちゃくなったりとかですね。でそんな時にこう皆さん目力を出す時って、なんか変に目をブーッと見開いたりとかしません？これ変にね目を見開いてしまうと、後で写真見た時にですね、なんかおでこにしわ寄ってたりとか、なんか眉毛変に上がってこうびっくりした顔とかに、ね、なったりすることって経験あるんじゃないでしょうか。でこれはですね、もう改善するためには、本来まぶたを上げるための眼瞼挙筋という筋肉をしっかり使えるようにならなきゃダメなんですね。で今回はそれをやることで本当にね目の上すっきりして、薄くなるし、で目力がすごくね出しやすくなりますから、一緒にねやっていきましょう。はい、ではやっていきましょう。で今回のミッションはですね、5つあります。5つで、これはですね、まずお顔のこのたるみですね、目の周りの脂肪がたまりやすくなってきて、まあ、たるんでるものを全てこう消し去っていくんですけども、まず3つのミッションで、まず目の周りのねたるみの原因になっている筋肉をマッサージしていきます。でそして目の周り軽くなった状態で、今度はトレーニングですね、普段サボっている筋肉をトレーニングしていきます。でまず1つ目はですね、ミッション1、これはフェースライン全体的にも関係してくるんですけども、この側頭筋ですね、この側頭部にある筋肉が凝り固まってくると下がってくる。顔全体に、目なんかにも影響しますから、まずはこの耳の上の側頭筋をこの指の手の指4本で押さえて上に上げるんですけど、今回はこの口角、小鼻、目尻、この方向ですね、小鼻から目尻方向のこの斜め方向に向かって、ちょうどこう目が引き上がるような感じのイメージでマッサージをしていきます。これね、片方ずついきましょう。片方ずつ変化見てもらったら分かると思うので、もう自分でねちょっと目が重たいなっていう方ちょっと選んでみてください。僕はじゃあ右側でいきますね。じゃあ指4本を当てて斜め方向に行きます。では用意スタート。ここはね、頭皮が少し動く程度で全然大丈夫です。で、ちょっと硬いなっていう方なんかは、その辺を念入りに。で、場所をちょっとずつずらしながらね、やっていくと、まんべんなく緩んでくると思います。まあ、これするとね、フェイスラインスッキリするんで、小顔効果もあるし、まあ、顔も軽くなりますから、まあ、30秒すればね、十分結果出ると思いますね。はい、終了です。これでミッション1終了ですね。続いてミッション2、今度はですね、眼輪筋ですね、眼輪筋をマッサージしていきます。これまた指2本使って目頭目尻当てて、少し外にこう開いた状態で大きく揺らしていきますね。ではこれも30秒でいきます。よーいスタート。これちょっとやる時のポイントとして、目下向いてるとか真正面よりもちょっと上向いてる方がまぶたも上上がった状態でのマッサージなので、まあ、できたらちょっとね目線上に向けてやってみてください。はい、終了です。さあこれでさらに目の周り軽くなりましたね。で続いて今度はまぶたの上のこの眉毛ですね、眉毛がどうしても下がってくる原因となっている普段使えてない筋肉、ちょうど目頭から前尻にあるこの眉毛下正筋、眉毛を下げる、こう眉毛を下げる時の筋肉ですね。これ固まるとね、まぶたの上の眉毛が下がってきて、まぶたの重みになりますので、ここもじゃあ緩めていきますね。やり方は指1本使って目頭からこの前頭に向かって指当てて、上下に軽くね、薄い筋肉ですので表面軽くね擦っていきます。でいきます。よーいスタート。さあこの時もですね、目線ちょっと上向けてやっていきましょう。下向くよりもね、上向いておく方がいいですね。で、目ずっと開けとくのがしんどかったら、目つむってもらっても OK です。ただし、その代わり目つむっても眼球だけはね、上向けといた方が効果的です。はい、終了です。さあこれでですね、3つのミッションで、まず目の周り、たるみに関係する筋肉を緩めて、
たるみ癖をまず取りました。でここからは今度は普段サボってる筋肉のトレーニングなんですけども、続いてミッション4がですね、今度は眼輪筋、先ほど緩めたんですけども今度は眼輪筋を使うトレーニングですね、やっていきます。で眼輪筋自体です、目の周りにある筋肉なんですけども、筋肉の作用としては目を閉じる動きなんですね。なのでこの目をパチッとこうぐーっと見開いた状態、指2本を使って下と上とでぐーっと見開いた状態を作って、そこから目を閉じるっていうことを、これも30秒行っていきますね。でいきますね、よーいスタート。閉じる閉じる閉じる、こんな感じで。でこの時も眼球ね、上向けときましょう。この目をつむるのは小刻みじゃなくても、ギューッとつむって開く、ギューッとつむって開くでも OK です。はい、終了です。さあラストですね、ここが一番重要です。まぶたの上のこの筋肉ですね、眼瞼挙筋っていう筋肉が普段ねほとんど使えてない方多いと思うんですね。ですのでこの筋肉を今からやっていくんですけども、これちょっとね普段サボってるから使いにくいんで、皆さんちょっと鏡を見ながらねぜひやってほしいんですけども、目をグッとまぶたを上げるときにですね、普段サボってる方はおそらくこのおでこの前頭筋とか眉毛の筋肉とかを使って、こう眉毛が上がったりおでこにしわ寄るぐらいグーッとこの目頭側の方の筋肉をね使う方が多いかと思うんですよ。でこれはおでこも眉毛も動かさずにまぶただけを上げるトレーニングなんですね。で結構ねやってみてください、結構難しいと思います。でこれ動かないようにちょっと手で固定しとくのもいいんですけども、まぶた自体がやっぱり使えないと重たいので、ちょっとやりづらいなって、鏡を見てやりづらいなって方は少しこの目尻側の皮膚をですね少し上げるとちょっと重みが取れますよね。まあなのでこう筋トレとかでもいきなり重たい重りを持つのしんどいのはサポートしてもらうと楽じゃないですか。ですのでちょっとこう少しだけ目尻側の皮膚を上に上げとくと軽くなりますから、これでまぶたを上げていきます。こんな感じですね、眉毛とおでこが動かないようにやっていきますね。でもしやりづらかったら一回ちょっとね目を半目にして、半目にしてから開けると使えてるのが分かりやすいと思うので、まあちょっとぜひね鏡見ながらやっていきましょう。じゃあこれも30秒ですね、いきますね、はい、よーいスタート。こんな感じでちょっとね集中しないとやりづらいかもですけど、こんな感じでちょっと薄めにしたところからグッと開ける。でこの目頭側を意識するとおでこどうしても上がりやすいので、目尻側をこう開くイメージですかね。終了です、これでミッション終了ですね。で最後の筋肉だけがどうしてもこうね慣れないので、やってる感とかできた感がなかなか分かりにくいかもですけども、多分ね鏡見ないとできてるかどうか分かんないと思うので、最後のこの眼瞼挙筋のトレーニングだけは鏡を見ながらぜひやってみてください。はい、では今回の動画をねおさらいしていきますね。まずこうまぶたの上の脂肪を取るときに大事なことは、なぜこうまぶたの上に脂肪がつきやすいか、これ原因としてはまぶたを上げる眼瞼挙筋が普段使えてないことなんですね。それを使わないことでまぶたが動かない、そしてそこにむくみが溜まったりで、動かないことで脂肪が蓄積しやすいわけで、その代わりにおでこを使ったり眉毛使って違う筋肉で開けようとするんですね。それって本当に綺麗な目力出せないので、それを改善するために5つのミッションをやっていきます。でまずは最初の3つのミッションでですね、目の周りを徹底的に、ね、軽くしていきます。むくみたるみを消し去ることで目をパッチリ開けやすい状態にしますの で、 でその1つ目がまず側頭筋ですね。フェイスラインのたるみなんかにも関係する側頭筋を指4本使ってマッサージするんですけども、小鼻目尻の延長線上、この斜め方向に向かって側頭筋を緩めていきます。こうすることで目尻側のね目をしっかりと引き上げる作用もありますので、これを斜めに30秒まず行います。で続いてミッション2つ目、今度は眼輪筋ですね。眼輪筋は指2本使って目頭目尻に当てて、少し開いた状態で左右に大きく揺らしていきます。でこの時にポイントとしては目をね上向けとくことですね。
まっすぐ見たりとか下向いとくよりも上向いてやった方が、この後のトレーニングにも効果的なので、ちょっと目を上向けてねやっていきましょう。で、そしてミッション3つ目、今度は、ミモ下正筋といって眉毛を下げる筋肉、これ普段使えなくて硬くなってる、それがまぶたの上に乗ってくることで、脂肪度がつきやすくなってくるので、目頭側から前頭側、ここに指を当てて上下に揺らします。で、この時も目ん玉を上向けておきましょう。はい、で、ここまでがマッサージですね。これで3つのミッションで目の周りを徹底的にスッキリさせて重みをなくします。で、ここからがトレーニングなんですけども、まずは眼輪筋のトレーニングですね。眼輪筋は目の周りの筋肉で、目を閉じるときに作用する筋肉です。ですので、指をね、こう上下にグッと見開いて、目パチクリさせた状態で目を閉じていきます。このままキープして閉じる閉じる閉じるっていうのを30秒行います。そして最後のミッション5つ目、これが一番重要な筋肉ですね。眼瞼挙筋といってまぶた上げる筋肉なんですけども、普段目をグッとまぶた上げるように見開こうと思ったら、おそらく使えてない方が多いと思うので、眉毛が上がったり、おでこが上がってこうシワができたりとかする方多いと思うんですね。ですので、まぶただけを上げるために、ちょっと鏡を見ながらやってほしいんですけども、ポイントとしては目頭側を意識するとこうおでこ上がっちゃうんで、目尻側をこう開くイメージですね。なのでちょっとこう目尻側の筋肉、皮膚を少しだけ持ち上げて重みをなくした状態だと開きやすいと思います。で、もしやりづらかったら、ちょっと半目にした状態から開ける、半目にした状態から開けるでも大丈夫です。これがもう鏡を見なくてもできるようになると、こんな感じでこう普通の目からこんな感じで目力アップにもつながってきます。で、これを普段使えるようになってことですね。なんかこう決め顔するときとか、こう写真撮るときとか、目を大きくするときに眉毛、まぶたをしっかり上げることで目って開きやすくなるんですね。それが普段から使えてると、まぶたの上に溜まってくる脂肪が溜まりにくくなりますので、今回の動画を見てね、しっかり練習してぜひ使えるようになってください。はい、今回の動画を見てね、いいなと思った方は高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。小川慎でした。